さあ、まずはお集まりの皆様に一言ご挨拶いただきましょう。こんにちは、エスパノニンです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。リンリンさんの日本語、可愛いですね。ありがとうございます。いや、ファンの方でもリンリンさんの日本語が聞きたいって方たくさんいらっしゃるので、喜んでいただいてるんじゃないでしょうか。솔직히 저는 어렸을 때부터 메이블린을 자주 쓰기도 했고 뭔가 항상 저희가 메이크업을 되게 중요하잖아요. 뭐 일할 때도 그렇고 스케줄 할 때. 그래서 뭔가 앰버서더를 되고 나서 뭔가 제가 좋아하는 제품들 자주 쓸 수 있고 뭔가 사용할 수 있어서 정말 기분 좋은 것 같아요. 또 되게 감사하게도 저를 선택해 주셔서 감사합니다. 昔から私はメイベリンをよく使ってるんですけれども、それはメイクアップというのは、メイクというのは私にとって本当に大事なんです。仕事をするときにいつもメイクをするからです。なのでこのアンバサダーになって、私が好きな製品をいっぱい使えて本当に嬉しいです。ありがたいことに今回、アンバサダーとして就任することができて嬉しく思います。 속눈썹 뿌리부터 속눈썹을 위로 올려주고 그리고 아무리 움직여도 계속 그대로 유지하는 그게 포인트인 것 같아요. 뭔가 긴 시간 동안 셀프 메이크업을 하던 아니면 뭐 스케줄 할 때 이렇게 입혀도 하루 종일 그냥 그대로인 게 제일 포인트인 것 같아요. 根元からまつげを上向きに上げてくれて、どんなに動いてもキープしてくれるところだと思います。長時間使っても、セルフメイクをする時も仕事をする時も一日中キープしてくれるので、それがいいなと思います。 뭔가 팬분들 항상 제가 고양이상이라고 하는 것 같은데 그래서 저도 셀프 메이크업이나 제가 선호하는 뭔가 메이크업은 약간 고양이 눈, 약간 눈매 살리는 거 되게 좋아해서 그래서 특히 그냥 속눈썹 약간 조금 끝에 올리게끔 하는 게 되게 좋아하는 것 같아요. 普段ファンの方々が私に猫に似ているっていうふうによくおっしゃるんですね。なので、私がこのセルフメイクをする時もそうですし、好きなメイクというのはこの猫の目みたいなところを生かしたメイクというのが好きです。特にそれにこだわっています。それから中でもこのまつげの方の目尻の方を上げるのが好きです。 猫っぽいね、ポイントですけど、ちょっと目元を指さしていただいていいですか？ 눈매 좀 손가락으로 가르쳐 주시겠어요? はい。はい、このね、猫っぽい部分、こう先の部分がマスカラでちょっと強調されていて、スカイハイで強調されていて、その部分がさらにね、目元を強調して可愛らしく見せてくれてるんじゃないでしょうか。とってもキュートです。ありがとうございます。 정말 고양이 같아서 너무 귀여운 것 같아요. 속눈썹 끝이 올라갔어요. 아리가토고자이마스. 또 항상 연하고 조금 귀여운 메이크업을 많이 했는데 이번 여름 특히 저희가 다음 발매된 곡은 조금 뭔가 세게 해도 되지 않을까. 이번 여름 조금 제가 속눈썹 풍성하게 그리고 살짝 섹시하게 도전해보고 싶습니다. 普段はちょっと淡い色で、キュートなメイクをすることが多いんですけれども、今年の夏は、次に発売される、曲もそうなんですが、もう少しちょっと強い感じ、パワフルな感じで仕上げてもいいかなというふうに思います。ですので、特にまつげをしっかり作りたいなと思いまして、あと少しセクシーな感じも出したいなと思います。 일단 개인적으로 일본어 공부 좀 더 잘하고 싶고 뭔가 우리 일본 팬분들이랑 좀 더 소통하고 싶고요. 그리고 또 저희 얼마 전에 이틀 전인가 저희가 일본에서 팬미팅을 했는데 거기서도 저희의 올해의 투어 계획 일본에서 또 투어를 도는데 그때도 일본 팬분들 많이 와주셨으면 좋겠고 그리고 많이 앞으로도 많이 뵐 수 있으면 좋겠어요. 個人的にはですね、日本語の勉強をもっとやりたいなというふうに思います。日本のファンともっとコミュニケーションを取りたいと思います。普
2日ぐらい前に日本でファンミーティングを開催したんですけれども、今年日本のツアーを予定しています。その時にたくさんの日本のファンの皆さんにお会いしたいなと思いますし、これからもっと頻繁にファンの皆さんにお会いしたいと思います。 저는 블랙 마스카라 자주 쓰지만 요즘 아까도 말한 것처럼 모브 브라운이라는 제품 되게 좋아해요. 뭔가 조금 더 자연스럽게 메이크업을 하고 싶을 때 브라운 사용하는 것도 되게 좋을 것 같아요. そうですね、私は普段ブラックのマスカラを使うことが多いんですけれども、最近はこのモーブブラウンというのも大好きなんです。もっと自然な感じで、ナチュラルなニュアンスを出したいなという時はこのモーブブラウンを使っています。 진짜 TMI지만 제가 얼마 전에 지젤 언니랑 같이 있었는데 제가 지젤 언니한테 메이크업을 해줬어요. これは TMI なんですけれども、実は最近、私はジゼルさんとジゼルお姉さんと一緒にいたんですけれども、私がジゼルお姉さんにメイクをしてあげました。 그래서 만약에 받고 싶으면 한 명 골라야 되면 저는 지젤 언니한테 받고 싶어요. でメンバーの中で1人選ぶとしたらジゼルさんからやってもらいたいです。 왜냐면 뭔가 좋아하는 스타일 너무 달라서 평소에 잘 안 하지만 제가 그때 심심해서 그냥 해줬는데 제가 해줬으니까 이제 저도 받아야죠. 普段はですね、メンバーそれぞれ好きなスタイルが違うので、あまりそういう普段やってあげたり、やり合ったりすることはないんですけれども、その時はちょっと時間があって私がジゼルさんにやってあげたんですけれども、その時に1回やってあげたので今度はメイクをしてもらいたいです。 일단 무조건 스카이하이 마스카라 아이돌 블랙 컬러인데요. 아까도 말했지만 제가 눈매 되게 살리는 거 좋아해서 마스카라를 자주 사용하고 그리고 크림팩 파운데이션도 좋아하고요. 이제 어디 가면 빨리 나가야 되면은 빨리 피부를 뭔가 가리고 조금 밝히고 싶으면 그것도 사용하는 것 같아요. そうですね、まずは何よりも愛用しているのはメイベリスカイハイ01アイドルブラックです。私は目元を生かすのが好きなんですけれども、強調するのが好きなんですけれども、そこでこのマスカラをよく使っています。それから2つ目はクリームパックとファンデーション N20 です。こちらはですね、ちょっと急いで出かけなければいけない時に肌をしっかりカバーしてくれます。 はい、サインもしていただきました。さあ、こちらのパネルはなんと明日5月28日から松本清渋谷道玄坂フラッグ店におきまして展開予定となっております。ぜひ店頭でご確認お願いいたします。リリーさん、多くの方々に見に来てほしいですね。 많은 사람들이 보러 왔으면 좋겠죠? 네, 많이 보러 왔으면 좋겠어요. 네. はい、みんないっぱい見に来てほしいです。 고양이 포즈 취해주시겠어요? 여기요? 口癖よろしいでしょうか。ではセンターのオフィシャルに最後いただきまして最後といたします。センターのオフィシャルにごポーズいただきました。 일단 이렇게 여러분들 와주셔서 너무너무 감사하고요. 귀한 시간을 내주셔서 너무 감사합니다. 또 스카이하이의 새로운 컬러 꼭 확인해 주시고요. 네, 항상 너무너무 고맙고요. 저희 에스파랑 닝닝도 메이블린도 많이 많이 사랑해주세요. このように皆さんたくさん大勢いらして本当にありがとうございます。貴重な時間を割いてくださいまして感謝しています。スカイハイの新しいカラー新色を皆さんぜひチェックしてみてください。そしてエスパ、ニンニン、そしてメイベリン皆さん多くの応援をよろしくお願いいたします。
ありがとうございます。本日のありがとうごゲスト、ざいます。メイベリンニューヨーク北アジア東南アジアブランドアンバサダーニンニンさんでした。ありがとうございました。